はい、皆さんこんにちは。今回は第54回ということになります。それでは入ってみましょう。 Reflecting his cheeky confidence, Apple took out a full page ad in the Wall Street Journal with the headline Welcome IBM, seriously. これもちょっとなんか IBM をね、バカにしてるというか、バカにはしてないけど、もうね、ちょっと生意気な、 IBM から見たら生意気っていう感じでしょうね。この地域ってのは前回あれやりましたね。前回は生意気っていうのをコキーでしたっけな、こういう単語使ってましたけども、今回は地域を使ってますよね。はい、まあ、どちらも生意気っていう感じですよね。うぬぼれてるというか、その生意気なコンフィデンス、自信を反映してアップルはウォールストリートジャーナルで印にフロントページアートだから、フロントページですよね、一面に広告出したんですよね。あ、じゃあフルページアートだから1ページ丸々の広告出したんですね。ヘッドラインが IBM ようこそマジでっていう感じですよね。真面目に IBM ようこそ、私たちと勝負しに来たんですねっていうことですね。まあ、IBM からしたら何生意気なこと言ってんだってことでしょうね。はっきり言って IBM の老舗ですからね。It cleverly positioned the upcoming computer battle as a two-way contest between the spunky and rebellious Apple and establishment Goliath IBM, conveniently relegating to irrelevance companies such as Commodore, Tandy and Osborne that were doing just as well as Apple. で、このアイットっていうのはこの宣伝ですよね。まあ、宣伝じゃない、ごめんなさい。アップルですね。アップル社は、two way contest だから、まあ、二股の戦いっていうんですかね。どことどこかというと、スパンキー、こう、なんかこれもなんかこう、元気っていう感じですかね。元気で、リベラス、反抗的なアップルと、エスタブリッシュメント、もう、ちゃんと確立された、ゴライアスっていうのは、これは、デイビッド vs ゴライアスっていうことでよく使いますけどね。デイビッドはイスラエル最初のダビデ王で、ゴライアスはそのダビデ王が倒したゴリアテの巨人って言いますけど、これ善と悪って言いますね。デイビッドが善でゴライアスが悪なんですけども、その悪の親玉みたいな IBM とその元気で反抗的なアップルとの間の2社の戦いとして、アップカミング、これからの来るべきコンピューターの戦いをそういうものとしてうまいことアップルは位置づけたんですね。で、これはアップル対 IBM、 そういうふうに位置づけた。で、コンビニアントで都合よく、どうしてか relevant to っていうのはこう降格させるってことですけど、この場合relevant の目的語はカンパニー以下ですよね。これが長いんで、本来はRelegating the company, ザーッと最後のアップ to irrelevance とこうなるところですよね。すなわち何々を irrelevance、 もう無関係な、に降格させたというのが直角ですよね。すなわち都合よく、ちょうどアップ as だからアップル社と同じぐらいうまくやっているコモドアとかタンディとかオズボーンという会社があるわけですね。そういったパソコンを作ってる会社ですかね。それとアップル社と変わらないのに、そういった、他の会社をですね、イレレバンス、もう全然関係ないっていうかね、もう無関係な地位に降格させた。ただこの PC の勝負は IBM とアップルなんだよということを、このウォール・ストリート・ジャーナルの一面の広告は世間に知らしめたと。この辺もこうなんかあれですよね、ジョブズのビジネスの才能っていうんですかね、もう感じますよね。やっぱりビジネスの仕方がうまいですよね、そういう意味ではね。なかなかでも IBM を敵に回すっていうのはこの時は大変だと思いますけどね。そこがやっぱりジョブズのすごいところですよね。